今回ですね、生徒指導とギャル流監視、サツキ&カンナ使っていくんですけど、最初このキャラを見た時にね、あれーと思って、あれ生徒指導のキャラってすでにいなかったっけと思って、ちょっと調べたんですよ。そしたらですね、もうすでにいるんだけど、これ生徒指導主任徳川家康が、これパズドラ学園っていうね、これパズドラのキャラを、これ学生にしてみましたよ、みたいな。ちょっとね、そういうなんか生徒になったっていう、こうなんかいい感じのさ、こうキャラが、なんか可愛らしいみたいな、そういう生徒のね一面も見れるというめちゃめちゃいいイベントなのに、これ教師という枠めっちゃ広いのにさ、国語教師とか数学教師とか体育教師ってある中で生徒指導枠2個いる？絶対いらないよね、こんなにも。いや、もしかしたらあるのかもしれないよ、その生徒指導界隈みたいな、そういうね生徒指導が好きですみたいな、そういうのが好きな界隈がいるかもしれないけど、そんな謎界隈に需要を供給すんな。それじゃあね、今回こんな感じのパーティーで裏協調やっていこうかなと思うんですけど、この子の性能がですねめちゃくそに強い、てか新学期の最高レアなんですよね、この子が。一応ね、新学期のキャラ15体で交換できる。15体、すごい、結構致命傷なんだけども、僕にとっては。まあね、1体交換しましたよと。もう2体目は無理ということで、フレンドさんにお借りさせていただこうかなと思いますよ。でスキブがまず2つあってですね、で10強が4つに 2A プラスが2つで、スキルがガチで強くて3ターンで打てるんですけど、これ2体入れたらねループします。でまず進化前のスキル、2ターンの間自分のダメージ条件値が60億、操作時間が2枚6解除して、光闇回復を4個ずつ生成と。でスキルが進化して、その次は1ターンで打てて、1ターンの間回復力と光闇属性の攻撃力が2倍6解除して光闇回復を4個ずつ生成と。ということでこれね、2ターンの間60億と操作時間2倍、これがループしつつで2ターンに1回回復力と光闇のエンハも乗ると、いやガチで強い、もうすごい強い。オッケーやっていこう。今日ねこれ動画撮るの2本目なんですけど、今日一番最初にね、野球のソニア、学園ソニア使ったんですよ。その時も裏協調に行ったという、1日で裏協調2回行くというね、すごい行ってる。これまずキルは使います。はい、俺の勝ち。そう、リーダー枠はねキルアにしました。これ使います。でこれ76にします。でナイマッチ使う。でこれ使っとくと、よいしょー。オッケー。でここで1回 2way 組むと、オッケー。これでフレンドの方のサツキ&めっちゃズレとる、すごいズレてる、僕の価値観みたい。ここでこうやってこうやって、よっしゃ、こんなんでいいかな。いや、もう一個ツーウェイクみたいな、これ。よっしゃー！オッケーさん、これでいきます。いや、これで一番右のサツキ&カンナの火力にご覧ください。いや、光のツーウェイが乗ってる！すごい、めちゃめちゃ、うわ、落ち込んがすごい！今日お客様感謝デーだろ、絶対。オッケー、60億出ました。オッケー、これがね、ジャスト半分ぐらいなんですよね。なんか謎の計算によって。これ使っといて、あ、これキルは使うか。せっかくの軽減ループだから、これ使って。いい実験になる。よし、で、いきまーす。ここに置いておきます。でめっちゃずれてる、すごいな、今日めちゃめちゃずれるんだけど。あ、ずれるといえばさ、今日さ僕履いてたズボンが永遠にずれてて、僕ねあれなんですよ、僕ズボンにね、なんだっけ、あれ出てこない、あ、そう、ベルトをつけるのがあんまり好きじゃないんですよ、なんか締め付けが嫌だなみたいな感じで。で今日もねベルトつけないでいこうと思ったら、あまりにもブカブカのズボンを履いてて、もう歩くたびにギリギリ露出狂じゃないみたいな感じになってた。しかも噛んだし、すごい噛んだ。こんな可愛らしいところも認めていただきたい、世間に。オッケー、さあブス、どうしよう。リーダーチェンは耐性しますよ。で覚醒無効があるんですよね、ここで。でどうしよう、これどういう順番で使おうかな。すごい悩んでるオイラ、いつまでも悩んじゃおっかな。気持ち悪いね今日。これ使います。光の元に勝利を。でこれ使って、どうしようかな、これ使うか、先打ちしといて、でまたこれ使う、で待ちる、待ちっといて、でこれでいいんじゃない。オッケー、多分これでいいでしょう。オッケー、いきまーす。
よっけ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 。いいね。そう、めっちゃズボンずれてたんですよね。ガチで危なかった。いつでもね、捕まる準備だけはオッケーみたいな、そんな感じになってた。マジ危ないよね。だからさ、永遠にズボンをなんかこうポケットにさ手突っ込んでて、こうクールぶってるふりして、こうズボンがずり落ちないように、あのずっとカバーしてる人間でした、今日一日中。オッケーさ、ダサすぎんだろう。オッケーさ、これがいいね。あ、そう、パーティー紹介していきます。左からですね、継承がこれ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 。オッケー、代用はない、おのおので探しておくれ。オッケーさ、で今回ね、あの無効貫通の枠が全然いなくて、あとあのダブル吸収枠だから、これメリディスとウォーリアブライト、これ副属性無理やり変えて連れてきたわ。オッケーと、どうしようかな、これ使います。いいね、サツキ&カンナがあと永遠にループするだけっていう、そういうスタイルで、あれこれが帰ってんのか。これだから、どうしたらいいんだろう。あ、これでいいのか。オッケーさ、これで軽減が貼れるという。いや、いい時代になったもんだぜ。これ2コンボ組むだけで軽減が貼れる時代ね。ここにロックオンしてます。あなたにロックオン。オッケーさ、テルミーユー。やばくない？おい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 、待って、やばいって。ちょ、お兄さん、お兄さんやばいって。これキルアがね、無効貫通あるんで、これキルアの無効貫通ですよ。そういう風に、本当にまずいです。いや、ガチでまずい、これ。まじやまずい。いや、本当にやばい、みんなやばいです、ガチやばいです。なんで、なんか僕なんであれ攻撃したんですか。本当に謎ですよね、あれ。マジでなんで勝手に攻撃したんっていう、そう、なんか先にね許可いただきたかったみたいな、可愛らしい消し方してる、なんかルービックキューブかなみたいな。オッケー、これで加算足りる。オッケー、ギリギリ耐えてる。これキルア、頼む、キルア行ってくれ、お前の体でゴリ寄せ。いや、戻ってまいりましたよ。まさかあんなところで負けるとはね、今の令和の時代に。これ使います。で、これで無効貫にしといて、で、めっちゃ、ごめんなさい、やたら肩がかゆいな、すごい肩がかゆい。ねえ、なんでこんな肩がかゆいんだろう、なんかすごい、めっちゃかゆいんだけど、ガチでかゆい、なんでこんな硬いの、ずーっと同じこと言ってる、一生同じこと言ってる、の、かゆいんだけどしか言ってない。オッケーさ、まるで何にも繋がらないトーク、ありがとうございます。オッケーさ、これで、いいね、これ倒します。よっしゃ。で、次がバルキリーだっけ、確かバルキリーだったような気がする。合ってます？これバルキリーじゃなかったら切腹します。切腹確定、切腹確定しました。ガチで嫌なんだけど、みんな、ちょっと待って、助けて。いや、ガチ、みんな助けて。いや、本当に無理。これオーリアブライト使う。なんだって、きらめきの刃。さあ、来ました、まさかのね、鬼滅の刃スピンオフみたいなタイトルしやがって。ここでこんなにか、よし、こっちターゲットしとこう、右のやつ。なんか前にね、なんかターゲットしてたら、なんかあんまりターゲット良くないですよみたいなことも聞いたんだけど、あんまりよく分かってない。どれがどのタイミングであれはやるのはダメなのか、で、このタイミングだったら別にターゲットしていいよみたいな、そういうのが分かりません。パズラ11年やってても分からないことがある。オッケー。で、ここで回復のあれが減らされたんですけど、このタイミングで回復のあれね、エンハンスをかけれると強すぎる、ガチで。オッケー、これ使って、で、軽減ループ貼ります、キルアの。よっしゃ、いいね。いや、キルアなんか久々に使うな。で、ここでこんなんしといて、痛い、ガチで痛い、本当に痛い、めっちゃ痛い、なんでこんな痛い、すごい、もう傷まみれなんだけど、すごい、めちゃめちゃ痛い。それで肩かゆいのか、さっきから。これ理由、もしかしてトゲに触れてるから肩がかゆいみたいな、そういうこと。早めに言ってくれよ、 LINE で教えてくれ、そういうことは。早めにさ、ここで耐えれました。で、これ使う、いいね、順調よ。裏強調とかもう意外と簡単なのかな、もう。だから大体何のパーティーでも勝てますよみたいな感じのあれ、ダンジョンなのかな。実装された時は僕、無一郎、実装された時は無一郎いたっけ、忘れたわ。なんかね、頑張ったね、黒飛びだわ。黒飛びで頑張ってたっていうのには、黒飛びももうなんか最近全然見ないよね。なんか、バーテンダー黒飛びなんか一瞬話題になって一瞬で消え去ったくない、あの子。ね、なんか一瞬になって塵になったみたいな。あいつ自身がバーテンだったみたいな、ちょっと何言ってるのかわかんないです。ここ待ちります。うつ、遅延入る、もしかして。遅延入りそうな顔してる。遅延入るわ、これ使って。待ちがね、遅延あるんですよ。だからこんなんで一回貯めといて、これウォーリアオブライトとかもろもろね含め。オッケー、さあ待って、いや大丈夫か、いや、びっくった、一瞬びっくりしたぜ。なんか待ちがあれか、あのアシスト無効回復枠か、なんかこのパーティーね、アシスト無効入れてないんじゃないかって一瞬思ったわ。オッケー、これで
いいぜ、私がいるわよみたいな、忘れないでいるみたいな感じでマチが見つめてたわ。すまんねえ。ここに回復置きますとか、回復置くない？すごい回復が多いんだけど、なんか僕に回復してやーって、なんか近所のおばあちゃんみたいな、なんかお裾分けがエグすぎる量でくれるみたいな、そんな感じの回復力の量。オッケー、さあ倒せるかな。いやいいね、なんかめっちゃ軽く出してる。言ってなくない？待って、全然軽く出してなくてびっくり。ちょ待って、なんかなんで軽く出なかった、こんなに全く出なくてびっくり。てかなんかこれキルは何で僕使ってないの？これキルは使ってきます。疾風陣雷、これ使って、でこれ使う、絶対使う順番ミスってる。これ使って、これ使って、待って、闇なくなるくない？これ闇消えました。待って、闇消えたんだけど。おーい、おーくざ、おーだだ誰や、待って、いや、なんで闇消えた。いや待って、やばいっす、みんなこれガチでやばいです。これさ、闇の落ち込んがワンチャン来ないと僕死にます。闇の落ち込ん来るよな。光がすごいな、やば、攻撃してくんな、頼む、絶対攻撃してくんな、いや頼む、絶対なるやん、優しいパンチ、唐揚げ定食。いやもう何回死ねばいいんだ僕、もうすでに2回やられたんだけど、もうすごい勢いでやられてる、恥ずかしすぎるんだけど。さすがにこれ使って、これ使って、ここでワンパンしてやりますよこいつ。なんかなんだっけ、さっきのワンパンできなかったんだっけ、僕忘れたわ、もうな、もう何も覚えてない、もう記憶も、嫌なことは、自分に都合悪いことは、なんか発音気持ち悪かったくらいわ、なんかすごい自分に都合の悪いことは即記憶から消す男ウルです。オッケー、さあこれで倒せるかな、ワンパンしてほしいな、ワンパンしてほしいです。記憶が蘇ってきた、オッケー、記憶蘇ってきた、さっきも多分ワンパンできなかったんでしょうね、おそらくきっと多分。激減食らう、でしかもここのタイミングなんですよね、こういったのが 0.25 だったらいけるわ。でキルは使います、キルは使っとかないとあれが継続しないんでね。ここでこう消して、痛いな、すごい痛い、トゲが。オッケー、これでよっしゃ、これは痛い、ようやく次の敵が見えますよ。さっきボコボコにされたからさ僕、いやめっちゃボコボコにされたんだよなさっき。よーし、で次なんです。いやミスったな、これガチミスだわ、みんな同じミスリー、本当に大ミスリー。ここはちょっと大抵しとこうか。これね、何がミスったか皆さんわかります？そう、これキルは使わない方が良かったな、なんか今軽減レベルが剥がれちまうからさみたいな感じで格好つけて言ってたけど、いやガチミスった。ここね、耐久します。これ次インドラが来た時にね、回復アラビしてくるんですよ、あの子が。で回復アラビされたら、まあ僕は小ざっぱり死ぬと、すごいなんかめちゃめちゃね、荒野かなっていうぐらい僕の跡地が出来上がるんですけど、やられた跡地がね。だからここキルはちょっと貯めるわ、これあともいたんだけ耐久して、オッケー。そしたらここでアシストを無効してくるんですよね。だからそこで突破する、ラストチャンスよ、オッケー、ラストチャンスまで与えてくれてありがとう、ガチありがとう、すごい感謝感激。これ使う、こっちだ、こっちだ、これ使って、オッケー、今指何秒ですか、指を見ます。3.5 秒、短すぎんだろう。3.5 秒あったら含めるか、よいしょー、オッケーさん、とりあえず盤面最愛は組んだ、オッケー、ギリギリ10コンボありがて、オッケー、これでカッツ、待って、すごいカッツ、一回死んでこうか、てめえボケゴラ、オッケー、さあこれでやってやるぜ、もうさっきのマジで許せん、これでゴリラスオッケー、さあ倒しました。でここでもうインドラが来てほしいよ、もうこれでブリトラってからが出たら、よっしゃー、オッケーさ、来ましたインドラ。でここでキルは温存しておきましたんで、ここで三宿陣を撃つと、よーしゃ、よーし、これ使って、疾風陣雷、ちょ軽減ループ剥がれちゃうんだけど、でこれ使う、6ターン内で軽減ループ貼れないんだけど、まあその間にやられるなんて、そ、奥さんそうだ、それはなしですよ奥さん、これでよっしゃ、これでいけるでしょう。さすがにないと思う。さっき言っといたんで、奥さんに。それはダメですよ、奥さんって言っといたんで大丈夫だと思う。オッケー、これでワンパンはできますと。オッケー、危ね。うん。で、次、ノアとか来てほしくないかな。危ねえ。オッケーさ、リダチェン。壁。そう、壁。そうか、少なく語るみたいな。なんか、多くは語りませんよ、みたいな。6号返してくれたんだけど、優しすぎるだろ、この子。オッケー、これメリディス使います。で、
そう、なんで今回メリディス入れたかなんですけど、まあ光のね、無効貫通枠は全然いないっていうのと、僕が持ってる中でね、あのボックスの中にいないだけで、あのもしかしたらいるかもしれないんだけど、あとこのメリディスね、確定枠で僕1体買ったんですよね、確か。なんですけど、あのあまりにも使ってない、うん、だからあの元取るしかないでみたいな、旬がすぎる前に元取るしかないであんちゃんと思って先にあの使いました。今回あの副属性を光に変えてね、このクリスマスファスカ武器、いやガチクリスマスファスカ、クリスマスファスカ武器強いよな、もう毎回使ってるわこれ。あの光属性のパーティー使うときにこれマジ強すぎるんだよなこれ。でどうしよう、これ使って、なんですけど今回ね、あのフレンドさんに距離の武器つけてもらったからあんまり意味ないという、これ雲からの雲みたいな、まるで意味ないです。でただ HP 漏れるんでね、そこのやっぱ強さあるような、距離武器ガチやばいよな、距離武器はガチで強くて、僕もね距離1体持ってるんですけど5体でねよく使うから、軽減ループワークでちょっと武器にはできねえかなみたいな感じで OK。 さあこれでどれぐらい入ります、結構入ってほしいかも、まあまあまあいい感じですよと OK。 覚醒武器を食らうんだ、ここ風雷の盾、すごい無効貫通大好きクラブかお前らは。オッケー、これ使って、でこれ使います。あー次あれか、吸収の敵たちが来るところか。ねちょっと軽くしとっか、こんなんで。うん、これ毒降ってく、危ないな、かわしたぜ、危ねえ、ピカチュウすぎる、かわせ。オッケー、さあランダムでトリガーがツリーサイズの、オッケーいいよ。でここでミリで使います。オッケー、ウォーリアーブライトも次たまるね。でこれ使って、これ使って、イエスさあ、オッケー、これでいけるか、ここに闇置いて、で回復置きます、からの光からの回復、オッケー。さあシンメトリーですよ、シンメトリー合ってる、こんちょーい、オッケー、さあ光もめっちゃ待ってるぜ、いろんな方向で待ってる、どこに来てもいいですよみたいな、来ません。オッケー、さあ倒した、よし。でここでマシンアテナは嫌かも、危ねえな、オッケー、さ耐えたぜ。でここで闇吸収あんだっけこの子は、あーランダムか、オッケー、光火、あどうもこんにちは、ウルです。さあここからね裏強調やっていこうかなと思います。石一個使わされたな、いやガチで嫌なんだけど本当に、軽減ループなんかいつの間になんかもう溜まってたというか、まあ知らないんですけれども、まあそんな耐えれなかったんだったら、まあそれが私の運命だったと思って、もう受け入れますわ。 OK、 これ使って、これ使って OK。 今日だけでもう4回ぐらい、3回か4回ぐらい負けてんな、もうなんていうの、あのプライドは捨ててきました本当に、あのなんか可燃ゴミでなんかもういらないかなみたいな思って、なんかあの断捨離するときに一緒にプライド捨てたんですよね昔。 OK、 これでよーしゃ、まあコンテもね全然いいですよ。あのね今さ僕なんだっけ、超メタドラみたいな、なんかデブすぎるメタドラいるじゃないですか、経験値結構もらえるやつ、5000万だっけ1億だっけ忘れたけど、あの子がねガチ結構不足してるんですよ僕今、だから結構ピンチだから、もうね強調裏強調これめっちゃ落ちるから別に全然いいよみたいな感じ。オッケーで回復のあれだけゼロになってたのここで返して、でメイディスが今溜まってないから使えないね。いやこれキルはまた使えばよかったな、ミスターぜ。これキルは若干ね忘れるんだよな、これ軽減ループなのあれでも感じなの、やだなぁ、すごいやだ、さっきこれがたまっ、メリディスがたまってねえから4ターン耐久します。よし耐久終わったんでやっていこうか。でここウォーリアーオブライト使います。でこれ使って、よしこれで殴っていこう。トゲがめっちゃあるんですよね、ただ今回復のエンハンスがあると、だからもうこれトゲ触れ放題、オッケー、さ何回でも触れちまうぜ。オッケー、さこんなんでこれでいいや。さあ俺に触れるとやけどするぜスタイルですよ。オッケー、回復力若干怖かった、でも本当によかった、回復間に合ってちょっと若干不安だったんだよね、いやごめんね、なんか鬼やっこみたいな感じの話し方になっちゃって。オッケー、ね、こう回復力ゼロだっけ、破壊のなんたらか、向こうばっかりなんだよな、後ろ間だだだだだだだ、なるほどね。回復は消せなくなるのか、なるほど、じゃあこれ使うか、回復ゼロではないのか。でここの次ですよね、これまたウォーリアオブライト貯めた方がいいような気がするんだよね、僕の第六感が言ってる、これまたウォーリアオブライト貯めます、もう何回貯めんねん。よし耐久終わったんでいこうか。でこれメイディス使います。でここサツキ&カンナ使って、よしこれで突破しよう。オッケー、ここに闇置きます。
ここでこう組んでもうつらーい。もうなんかやっぱりなんか何事もなかったかのようにやろうかと思ったけど、いやつらい、すごいつらい。何回負ければいいんじゃん、このダンジョンだけで。すごい心メンタルぶっ壊れですよ、本当にメンタルがぶっ壊れすぎるみたいな、そんな感じの動画になってる。オッケーさ、ウォーリアオブライト貯めなきゃよかったもん、こんなんだったら。これワンパンできないかなと思って、このカンナだけだったらと思って、一応ウォーリアオブライト貯めてきたんですけど、一応軽減ループ貼りますで、ウォーリアオブライトで、これ使うと。しかも操作時間が今短いんですよね、それもやばいポイント。5秒か、足りるかな指。やばいです、ガチでやばい、本当にやばいかもしれません。危ない、ギリギリいったら OK、 これでパンパンできる。危ねえ、ガチ危ない、マジ負けかけた、本当に負けかけてた。 OK で、ここで闇花火してくるんですけど、それはもうキルは打つわ。 OK、 危ねえ、ガチ危ないわ。 OK、 ひょうやじゃべずずずず、一回水飲む、一回水飲いて落ち着こう、落ち着いて売る。さあ落ち着いた、 OK。うん、で一応ルーレットあるんですけど、これ使ったら一番簡単だからさ、もうこれが。オッケー、これ使って、これ使って、いやカンナ使わない方が良かった、これミスりました。まあこんなんでいっか。オッケー、ちょっと適当にしとくわ、あんまりダメージ出さないように。よし、10個もジャストぐらいで、これでちょっとつけていこう。オッケー、そう、これ上限解放したのがガチミスだったな。激減使う。まあこんなにか。オッケーさ、とりあえず色さえ組めてたらいいんでね。あと1コンボ。まあ来ないか。オッケー、これで。うんで、ちょ、次攻めるわ。暗闇がね、このパーティーないんですよ。これ使う。で、これ使って。オッケー。闇置いといて、で、光置きます。で、ここに光もう一個置く。オッケー、こうやって置く。闇いただく！闇いただく！からの？闇いただいちゃいますよと。闇いただきキャンペーン開催中。オッケーさ、これで回復の四つ消しも入れてる。いや、ワンチャン倒したな、これ。いけーい！オッケーさ、いったわ。危ねえ。オッケー、これ倒した。で、ボスです。でもボスまで来たらもう勝ったようなもん。オッケー、これはもう勝ったでしょ、さすがに勝った。ルーレットがガチ邪魔すぎる、ただし。オッケー、さあ急に名前呼んじゃった、ただしくん元気にしてるから、ただしくん東京に行ってね、いや東京から元気。オッケー、さあ手振ってるね、ただしくんが。誰だよマジで、ただしっていう友達一回もできたことない。オッケー、これ使います。でここら辺はもう適当でもいいんじゃないかなとは思うけど、オッケー、メリディス溜まるまであんまり多分ダメージ入んないと思うんだよね。20億だし。いや、入るね。いや、意外と入るぞ、みんなこれ。なあ、今取り出そうかなと思ったんですけど、なくなっちゃったわ、闇が。使うわ、これ。闇あったら、使わないでもいいかなと思ったんですけど。で、四つ消しだけは入れといて、こんなにか。いいんじゃない、ちょっとメリディスがなくてもいけるような気がする。いい削り具合だぞ。これで、うわー、うーわ、ガチありえん、これ使います。頼む、消してくれ、これマジ消してくれ、頼む、これ全部消せ。いや、ちょっと残るんだよな、からの、これで。消えろ、いや、ガチ消えた、ありがてえ。で、ウォーリアブライト使って、やめきの刃よ、これで、持っていきます。だから、オッケー。あ、今のタイミングで話したな。オッケー、これでいいでしょう。うん、オーリアブライト使わなくてもよかったな、今思ったけど。うん、まあまあいいか。まあいいでしょう。もう使っちまった、もう使っちまったぞ。オッケーさ、行って。で、こう、キルは使っていいよね。オッケー、オッケー、オッケー、勝てるぜ、これは勝てる。オッケー、濃昏だぜ、これは完全に濃昏です。もう誰がどう考えても濃昏。オッケー、これでこれ使う。
いや使わなくていいんだよな。マジミスター、また使っちまいました。これいつまで経っても学ばない男ウルです。で今回復が減らされてんですよね。だからこれよし、こんぐらいの最低限にしときます。で光もワンチャンなんかたまたま落とせてた。金玉ではないです。これでいいんじゃないでしょうか。なんかダメージでかくなったわ、なんか。これ使っ、あ、ルーレットなくなった。ガチありがたい。で、回復のエンハンスも今かかってるから、ここはちょっと攻めよう。こんなんでいっか。よし、こんなにしといて。いいね。で、メリディスが、あーと言ったんですよ。いや、これは勝った、さすがに。これはさすがに勝ちすぎてるわ。いや、行ったでしょ。いや、これ。うわー、どうしよう。いや、いけるか。もういけると信じます。これ使って。で、サツキアンドカンナ。いや、これは行った。さすがに行きすぎてる。いや、これは行ったわ。闇下置きます。ずれすぎてる。こうですわ。オッケー、これで勝った。いや、これで最後まで削りきれないなんてことはないと思う、さすがに。ね、行って、行きますよ。闇の落ちが光の、すごい、急にみんなが味方してくれ。いけいけいけ、よっしゃー。チャンネル登録をめちゃんこしてほしい。